今日は久しぶりに配信でした。配信です。嬉しい。今日はもぐもぐするの。今日はね、もうね、ご飯食べました。早くご飯食べて、でも後でお母さんが梨を剥いてくれると言っていたので、もしかしたら届くかもしれないです。やった。ザメモンコナレーション最高、嬉しい。そう、メモンコ、ザメモンコのナレーションをさせていただいてて、明日もナレーション撮りがあります。めっちゃ夏っぽい。確かに夏っぽいかも。半袖だしね。まだ気候、今の気候はなんか暑くも寒くもなくていい気候、ちょうどいい、一番いいですね。明日からお話し見会、お話し会ね、楽しみ。フレッシュフレッシュ。座り心地良さそうな椅子。そうだね、座りふわふわしてる。もうすぐ20歳。そう、もうすぐ20歳だよ。12月26日で20歳になります。そう、もうすぐ、もうすぐですね。やだー、10代が終わっちゃうよ。なんか20歳いいなーってやっぱ憧れはありましたけど、やっぱ19歳で20歳を目前にしちゃうと、なんかもう10代が終わっちゃうって思って、なんか寂しいですね。なんか嫌になっちゃう。嫌だー、10代って言えなくなっちゃうんですもんね。悲しい。なんか20歳っていうと一気に大人感がありますよね。それだけで、なんかそんなことないかな、に私だけかな、よん、梨が届いた。嬉しい、大好きな梨が届きました。梨梨梨、いただいた梨です。鳥取県さんから。20世紀梨かな。そう、鳥取の梨。いただきます。うん、甘い。甘い。
くてシャキシャキしててとっても新鮮な梨の味がします。美味しい。うん、美味しいよ。美味しいな。梨いっぱい食べられる。美味しいから。食レポはまだまだ。いやー、うん、まあね、難しいな。じゃあちょっと頑張ってみようかな。食レポします。いただきます。うん、うん、なんかすごいサクサクしてて、この梨の中のじゅわっとした甘みが口いっぱいに広がって、なんかもう鳥取県産の梨って美味しいですね。うん、いくらでも食べられます。食レポ。うん、うん、ふん、今なんか猿みたいなのがこうこうやってキャラクターが通ったから、ん？ん？で、そうね、そうそう、そう、明日はね、今時ガールの撮影があります。今時。今時、そう、明日ももぐもぐ食レポです。そうなの。前まではファッションを結構紹介してたんですけど、最近はグルメを紹介させていただいてますね。いろんな美味しい、なんか最新グルメ食べれて楽しいです。そう。タワーやってくださってた。ああ、気づかなかったよー。オーマイガー。あら。オーマイガー、オーマイガー。りんちゃんコメントするって。りんちゃん？いや、これね、名前ちっちゃくて分からんよ。りんちゃん分かんないな。今見てる？いやー、りんちゃん本当に見てるかな。本当にりんちゃん梨食べてるよ。おいしいよ。りんちゃんも配信してたよね。りん
ちゃんも配信しながらやってるの？遊びに来た。嬉しいよ。あ、終わったんだ。そっか、ゆう見てたよ、りんちゃんのショールーム。あ、斜めにしちゃった。ゆうもりんちゃんの配信ちょっと見た。あ、やってるって。恥ずかしい。自分、ゆいも配信誰かの見に行ったりするけど、自分の配信見に来られるのは恥ずかしいよね。ですよね。ゆっくりショールーム終わったということで、お風呂入ってゆっくり休んでください。チャンリン、そう、りんちゃんとはね、バスクチーズケーキの話をするよ。バスクチーズケーキ美味しいよね。食べたことないけど。バスクチーズケーキ美味しいよね。あんまり食べたことないけどね。ローソンのバスクチーズケーキはあるよ。食べたことない、あんまり。ローソンのやつはね、あるんですよ。ローソンのはやっぱ人気だったじゃないですか。よく出てたじゃないですか、バスチー美味しいって。だからもうこれは食べなきゃと思って食べたんですよ。美味しかった、美味しかったよ。一回しか食べてないけど美味しかった。うわ、美味しいって思って。まあチーズケーキ好きだから、もともと普通、そうだから絶対バスクチーズケーキも好きなんですよ。そう、でもなかなか売ってなくて、近くに。まあこういろんな場所行けば絶対あるし、まあ、りんちゃんから教えてもらったりもしてるはしてるんですけど、機会が合わず食べれてないんですよ。バスクチーズケーキ食べたい。でこの間ね、大西ももちゃんが、私とりんちゃんが食べたいって、バスクチーズケーキ食べたいって言ってて、そしたらももちゃんの近くにあるというか、ももちゃんが好きなチーズケーキ屋さんがあって、おすすめな、でそのおすすめなチーズケーキをそうくれるって言って、でレッスンの時に持ってきてくれたみたいなんですけど、私はそのレッスンの時ちょうど撮影でいなくて、そうだからわざわざ持ってきてくれたんだけどね、もう受け取れず、また今度の機会にあげるねって言ってくれて、そう終わっちゃったんだけど、そう食べてみたかったな。そう、ねえ、優しいももちゃん。そう、普通にりんちゃんとバスクチーズケーキのお話ししてたら、そう、あ、じゃあ今度おすすめの買ってきてあげるって言ってくれて、そう、だからね、そう、何かももちゃんにもなんかね、お返しというか、なんかいいものないかなって今探してて、そう、バスチー食べたい。だからね、お姉ちゃんが前に買ってきてくれたすっごい大きい餃子があって、そのどでか餃子ちゃんをももちゃんにプレゼントしたいなとは思ってますね。
そう、どでか餃子ちゃんがいいかな。餃子美味しいよね。餃子も大きい餃子だよ。こんな大きいんだよ。本当に大きいの。こんな顔ぐらいあるんです。本当にこれぐらい、このぐらいで、うん、4つとか5つぐらい食べるんだけど、めっちゃ美味しい。メールとかインスタのストーリー載せたことあるかもしれないんですけど、そう、普通の餃子はもうこんぐらいじゃん。でもこんぐらい、すごくない？めっちゃね、すごいね、食べ応えがあって、でなんかね、生地がやっぱもちもちしてて美味しいんですよ。そう、私餃子食べるとき基本夜とかはお米なしでも全然食べれちゃう、というかむしろ餃子を食べたいからお米いらないって感じなんですね。そうで、やっぱこのぐらいの餃子だと割と食べれちゃうじゃないですか、焼き餃子とか。だけどもう大きすぎて一つでも大満足、あ、一つで満足、二つで大満足、でも満足って感じ。餃子ね、餃子とね、お米で食べるのは普通だもん、普通だよね。でもそう、西川れいちゃんめっちゃ食べるよね。れいちゃん50個ぐらい食べるって言ってた気がする。え、多分ね、多分ね、多分言ってた気がする。そう、50個ぐらい。まあでも私もいける気がする、わかんないけど、だ、うん、白米食べなければ、わかんないけど、そんなに作ったりとかそんな焼いたことがまずないからわかんないけど、普通だったら20個ぐらいはまあ普通に食べれるでしょ。20個ぐらい。でも50個ってまず用意して食べたことないから食べてみたいな。レイちゃんが焼いたやつ食べてみたい。ね。餃子はね、酢が多めの醤油ちょっとに、ラー油ちょっとかな。ラー油最近はあんまり入れないかな。酢が多め。そう。で、塩コショウの時もある。うんうんうん。ラー油は、ラー油辛いのは好きなんですけど、なんかラー油ちょっと入れただけじゃあんまり辛くないから、いらないかなって思って最近は入れてない。そう。いい音だよね。いい音。辛いの好き。なんかね、やっぱもう遺伝というか、ちっちゃい頃は家族でカレーとか作るときはもう辛い激辛カレーと私用の甘口カレー。私とお兄ちゃんは辛いのが苦手で最初。だから甘口カレーを
私とお兄ちゃんは食べてたんですよ。でも私のお父さんお母さんお母さんとかお姉ちゃんが特に辛いのが大好きで、そうカレーの時とか辛いので食べるから私は食べれなくて、でもあのやっぱ一緒に住んでて、まあ、家族だから一緒に住んでて、家族がこう辛いの食べてて興味でこう一緒に食べたりしたら美味しくって、そうだから最近食べれるようになりました。てかむしろ好きになって、もう七味とかいっぱい入れちゃいます。美味しいの、そう七味いっぱい入れちゃう、結構何でも入れちゃう。そうパスタとかはトマトパスタとかだったら、あのなんだっけ忘れちゃった、なんか赤いやつ、タバスコ、正解、タバスコをいっぱい入れます。そうタバスコ入れちゃういっぱい。そうなの、あのそう極激辛焼きそばペヤングのもう食べたんですよ企画で、辛かったんですけどでも割と食べれました。辛いけどね、辛いけど口にもうビリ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 口が痛いけど美味しく食べれましたよ。そうだから好きかも辛いの。うん、そう辛いよ、もちろん辛いっていうか口痛かった、食べ終わってから痛かったけど、でも食べてる時は全然食べれた、もういっぱい食べれた。うん、蒙古タンメンの中本さんは、蒙古タンメンは普通のは食べたことあるけど、あのもう一段階の中本さんのは食べたことないかな。そう食べてみたいけど、ココイチとかね、あ北極ね、北極だ知らないからさ、北極です。最後いただきます。うん、うんうん、おいしい。うん、梨っておいしいよね、梨はいいよね。ランニングマシンってお家にあるんやっけ。ない、ランニングマシンはないよお家には。ランニングマシーンお家にあったらいいね、もう毎日運動できちゃうじゃないですか。欲しいな、でも大きいからねランニングマシーンは、結構大きな場所取ってしまう。TVerで何見るか、バラエティ好きだからバラエティ見るかな。
なんか、もやずちゃんさん、もやずちゃんさんのデカ盛りハンターとか、それこそそうテレ東さんの見たりとか、あとアインシュタインさんとか、その一緒にラジオやってる芸人さんが出てるような、あのアメトークとかも見たりするし、そうそう、ゆいも出てみたいな、でかも出てみたいなって言ってね、なんか本当はね、もう普通に、どのくらい食べれるかわかんないけど、でも食べれないことはないんですよね。だけどなんか緊張して食べれなくなっちゃうのかな、なんか緊張して胃が止まっちゃうのかなっていうのは不安です。食べれなそうに見えるよね、見えると思うけど食べれるんですよ割とね。でも無理でしょ、無理だと思う。いやーどうだろう、なんかね、限界まで食べたことがないから分かんないんだよね。何時まで配信する、何時まで決めてはいません。前髪が短い、前髪が短いです。今日のアイシャドウはなんだっけ、アイムミミのシャドウです。体力はどうしてますか。体力はね、でも運動すること自体が好きだから、なんかなんだろうな、なんかなんだろうな運動すること好きだから、歩いたりとかするし、そうだね、運動動くのが好き。体力はね、やっぱりだんだんと身につきますね。もうすごいいろんな忙しさを経験させていただいたから、なんかもうそうだね、身につきました。泣かないの？泣かないよ、あまり泣かない。なんか泣かないけど、私もよくわからないけど、なんかもう疲れすぎてるのか、頭がパンクしすぎてるのか、もうなんか涙がブワーって出ることはありました。今はないけどね、あんまり、今あんまりというかないですけどね、そんなことは。そうなんか泣いてる、そう泣いてた、はにゃはにゃ。そう大
変でもう病んじゃうみたいなことはないですよ。そう、大変でもうやだってことはない。自分が好きだから、好きでやってるし、このアイドルとしての AKB の活動がもう好きだし、大変だけど自分がしたいことだし、だから別になんか泣くことはないと思ってる。だから辛いっていうのはね、体力的にね、多分もう体が辛かったんだろうねっていう、そう、そう、辛いのは多分体の芯の中で、だからね、私自身は元気だし、もう好きでやってるし、大変だけど別にこれは自分がやりたいことだし、なんか そういう風に考えてたけど、でもやっぱ体力がねダメで、なんかそれでもう涙がうわーって出てきて、あれなんで泣いてんの自分みたいなことはありました。でも泣いたらすっきりするしたと思う。そうそう、だから疲れた時はこう涙も全部流して、汗も涙も流したらすっきりします、きっと。そう、あと寝るね、確かに寝るのも大事。お悩み相談でした。1万人ありがとうございます。寝ないとね辛い。そう、寝ないと大変。私は7時間は寝るっていうのは一応心がけてます。ね、皆さんも本当にお仕事とかね、こうオンライン話し会とか握手会があった時代とか、話してる時とかもう夜勤明けできたよとか、これから仕事なんだとか言ってる方が結構いて、うわ本当にね、皆さん仕事の合間を縫って本当会いに来てくれてるんだなっていうのをすごい直接こう話聞いたりして感じてたからね、もう本当ファンの人も大変なんだろうなって。いつもファンの皆さんはね、メンバーにいつも忙しいのにメール送ってくれてありがとうとか、なんかいつも忙しいのに笑顔を届けてくれてありがとうとか言ってくれたりするけど、でも本当にね、皆さんも本当に大変ね、毎日本当にお仕事とかいろいろ大変なんだろうなって思いますね。みんなすごい。みんな頑張ってるね、頑張ってる、みんな偉いみんな祝福、讃え合う。
幸せな配信、幸せ配信です、幸せ配信です。成人式したいな。夢のルート、いい曲だよね。夢のルートね、いい曲だなって思います。いい曲というか、そう、上り頑張るぞみたいな、なんか向上心、向上心というか、うーわーって励まされる。うん、そうだね。なんだろう、なんて言うんだろう、なんか歌詞がやっぱメンバーに刺さるというのかな。うん、歌ってみます。スタートの地点は横に並んでいた同じ世代の同じ夢持つ仲間だった。青空にピストル鳴った瞬間から列は乱れて、誰もがもう誰もが想像し始めた絆はやがて縦に広がり、順位が生まれてた。遅い差ができた。高い山を登るルート、それは一つじゃない。目の前の急なその斜面選ぶ人もいる。頂上へのその途中で自分が何番目か、今の居場所を知ってまた頑張ればいい。声小さいバージョンでした。ちょっとね、声大きく出しちゃうとちょっと恥ずかしいのでね、ご家族がなんか歌ってるよ、家族、パパママ、パパマが、パパママがに聞かれちゃうのがちょっと恥ずかしいので、ちょっとこのぐらいで収まる範囲で歌いました。恥ずかしいな。いい歌だよね。うん、歌はね好きだからね歌いたいんですけど、うんうんうん大きく歌いたくないよ。あ、気圧配置は成功到底、新曲、そう、エイトの新曲出たんですよね。私もあの歌収録以外歌ってなくで、多分そう、まだイベントで披露してなくて踊りも覚えてないんですけど、だからちょっと曲にわかんだけど、気圧配置は成功到底、典型的な冬の出来事、こんなにも君を好きでいるのに、季節は過ぎて夏になったら君の機嫌も変わるかな。どんな晴れてても心は動いてる。こんなにオーバーな、そんなにオーバーな、喧嘩したわけじゃない、いつものいい愛みたいなものだけど、それでもあっちとこっちの天気は、うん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 
返し今の二人は成功とて典型的な冬の出来事をこんなにも君を好きでいるのに季節は過ぎて夏になったら君の機嫌も変わるかな。どんな晴れてても心は動いてる。イエーイ。そんなにオーバーな喧嘩したわけじゃないっていうところを私は歌っています。多分ね、早く披露したいな。振りはわからないんですよね、私はまだ。センター誰かとかもわからない。そう、立ち位置とかはね知らないんですよ、私は。まだまあ16人で披露してないのでね、みんなで披露してないから。そうそう、うんうんうん。ねまもるま。たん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 。たるたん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 。ちっちっちくちくちく。Hey, what's up? Hey, what's up? の時も自由なんですよ。で、自由なんですけど、ヨコちゃんがね、なんかこういうことやってるじゃないですか。Hey, hey, なんか、こうかな。Hey, hey, what's up? みたいな、横山優ちゃんがやってるんですよ。で、なんかそれを見すぎちゃって、なんか私もなんでか Hey, what's up? ってやってて、ほとんど同じことやっててあ、やばいやばいやばい、同じになっちゃうって思って、勢いでね、勢いで私もてっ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 て、Hey, what's up? みたいなことやってるんですけど、やばいってなって Hey ってやってるかな。 Hey, hey, what's up? ね、いろいろやってます。なんかその時々で、そう、見すぎちゃって同じことやりすぎになっちゃう、これになっちゃうから、あ、ピースにしたりもしてる。 Hey, what's up? ゆこちゃんかっこいいからね。 Hey, what's up?ナッシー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 。この間フルサイズ披露したんですけどもね、アドリブだよ、自由です。こうやってやってる、ナッシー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 とか、ナッシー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 、 Hey, what's up? Come on, let's do it all night. Hey, what's up? ナッシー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 、Hey, what's up? Keep tapping, coming on. I know, you know, keep us all night long. ちょっと当てないうちに見違えるくらい、ルージュが似合う女と呼ばれてたなんて、での頃はまだとするっていうのもね、私とズッキーで決めたんですよ。フルサイズで出てくるハッとする、ヘイってやるところ、二人で決めたんです。ハッとする、ヘイ、くらいに、ヘイ、君って綺麗だそう、ハッとしたの。そう、
もうそこ好きって言ってくれてる、嬉しい。そう、アドリブ多いですよ。ハッとする、ヘイ、ノーウェーマンとどっちが、こっちの方が結構体力使うかも。でもね、体力使うけどすごい楽しいから、あのね、守る馬だからね、全然大丈夫。メンバーの一体感がすごくいい、嬉しい。やっぱりね、本当、でもそういう伝わってるのが嬉しいです。すごい、もう本当にみんなで踊ってる時になんかみんなの気持ちが伝わるというか、こう踊ってて、あ、やばい、辛い、足上がらないと思っても、ね、今はもう慣れてきたんですけど、そのリッチウェイとかでもこう、あ、やばいやばいやばい、足上がらないってなってても、なんかみんなの頑張りが見えたりとか、みんなが足上がってるっていう感じ、気力、気迫がこう伝わるから、もう自分も頑張らなきゃっていう、こうみんながみんなこう相乗効果というか、それが行われてます。一体感ですね。なんかみんなのためにもっていうか、なんかそうそう、そういうのをね、なんかほんと部活みたいで、なんかすごい楽しいです。みんなで一つのものを作ってる感じがして。そう、健三さんね、健三さんのだっていうダンサーの方もね、すごい絶賛してくださったというかね、嬉しいですね。そう、私も結構ダンス好きだから、そうなの、ちっちゃい頃ダンス習ってたっていうのもあったりとかぐらい、そうダンス好きで、だからこう本格的なネモハモルーマのようなダンスも結構好きです。うん、アイドルらしい曲も好きだし、もちろんだけど、こうダンサーっていうようなダンスも好きだし、あと K-POP 系の振りも好きだし、あとソロコンサートでやったようなしなやかな手足をこう綺麗に見せるようなダンスも好きだし、コンテンポラリーとかもやりたいなって思うし、そう、基本的にでもやっぱダンス好きだから、いろんな系統のダンス踊りたいなとは思います。私はヒップホップを一応やってました。でもまあちっちゃい頃なんですけど、そう、よくいろんな場所で踊ってた、こういうダウンとか、ワンツーワンエンツーみたいな。うん、あ、初耳。そう、一応やってはいたんですけど、うん、でもね、やっぱこうダンス AKB でダンスいろいろ踊ってて、なんか学んでったりとか、自分をこう鏡で見て、あ、こう、これはこうだなとか、なんかこう学んでいくことの方が大きかったから、まあでも、うん、そうそう、そのヒップホップ、ちっちゃい頃のヒップホップはね、なんかそう、うん、本格的というよりは楽しんで
習い事してました。うんうん、そうそう。でもね、人の前でこう踊るのは恥ずかしかったですね。得意ではなかったかな。好きだったけど恥ずかしいっていう気持ち大きかった気がする。ゆいちゃん小さい時声小さかったイメージ。そう、声小さかったね。なんかうん、声小さかった、声小さかったよね。そう、よく言われてた。そういえばなんかメイクさんにも、あのティッシュ取ってもらえますかとか、あのこれお借りしてもいいですかみたいなこと言った時に、え、何声小さいみたいな、何何何みたいなことをよく言われてて、そう、だから声ちっちゃかったね。多分意識なかったけど、そう、声小さい、ゆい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 って声小さいでなんか言われた記憶がある、メイクさんとかに。そうそう、うん、でもうん、今はもう大丈夫。舞台とかねやってますから。うんうん、テンポがゆっくりだった。そう、テンポゆっくりだったね。そう、テンポ、え、今はどうですか？なんか昔はよくね、天然とか言われてたけど、今のイメージはどうなってるんだろう、私の。そういえば今思った、なんか、え、天然変わってないの？変わってるでしょ。やだ、なんで？変わってないはずはないよ。だって天然なこと言ってないですよ、私は天然なこと言ってないよ。本当に天然発言したことないはずなんだけど。うん、違うよ、天然じゃない、天然なんじゃない、ただ間違えてるだけ。天然はもうちょっといます、多分もうちょっと天然な方が。違う、みんな天然の解釈が違うんだ。天然じゃないよ、天然じゃないのに。ひどい、ひどいね、ひどいね、うん、ひどいよ、やだ、天然なんかじゃないのに。まあ天然はいいことだ。かわいい。かわいい。かわいい。寝てる。ポンポンポン。すごい、ファファファって埃が。そうなの？今のも天然なの？違うよ。じゃあ分かった。シャキッとする。シャキッとする？別にそんなことないんだけどな、本当に。
か違う言い方ないかな、天然の何でも嬉しいです。どんな印象でも嬉しいです。そのままでね、ナチュラリスト、ナチュラリスト、ありがとうです。ということで、まだメール送ってないかな。そう、メールをね10時前に送りたいので、メールをね、そういつも取ってくれる方に送っておりますから、今日も送りたいと思っております。ということで終わりを迎えたいと思います。ランキングを読みます。いきます。13位、東京のスワンさん、ありがとうございます。12位、とっちゃんさん、ありがとうございます。11位、たけちゃん、ありがとうございます。10位、しどさん、ありがとうございます。9位、ひなとうさん、ありがとう。8位ショート、ありがとうございます。ありがとうありがとう。で7位、パル推しの愉快な仲間たちさん、合ってるかな、かな、パル推しの愉快な仲間たちさん、ありがとうございます。6位、ライオンハヤトさん、ありがとうございます。5位、ひでちゃんさん、ありがとうございます。4位、ソニーさん、ありがとうございます。3位、タッキーさん、ありがとうございます。2位、カズデスさん、ありがとうございます。あ、待って、3位2位1位の方もしかしてタワーくれてるかな。ありがとうございます、タッキーさん、ありがとう、タッキョン。そして2位はカズデスさん、ありがとうございます、タッキョン。そして1位はキクゴロウさん、ありがとうございます、タッキョン。ということで、ちょっとタワー分かんなかったな。みんな分かりました？タワーさん、ありがとうございました。ありがとう、見てくれて。そう、そうだね、多分あと一人いる。ハリーユーマーポッターさんかな。おう、ハリーユーマーポッターさん、ありがとうございます。トモルソーキュートさんもかな。トモルソーキュートさん、ありがとうございます。私これ読んでるの合ってるのかな。合ってるよ。ということで、皆さん明日からもまたお仕事とかあると思うので、明日からも一日頑張りましょう。それではありがとうございました。タワーもありがとう、タッキョありがとう、バイバイ、おやすみ。